これなんだと思いますか？これは新幹線の岐阜羽島米原間でお目見えすることができるモニュメントで、ソーラーアークといい、山陽電機が2002年に開館した太陽光発電施設で、全体を4本の柱のみで支え、地上に浮遊したような構造になっていて、表面の太陽電池パネルは子会社が使用より低い出力で販売し、その後回収したものを自家の念を込めて使用し建設したが、パナソニックを経た2022年、ソーラーアークの太陽光発電機能は停止され取り壊される予定になっている。富士山と727しか見るものなくなって残念ですね。その他の自家の念を込めた方がいいんじゃない。建物5000はリフレ売り割り、ふれあい港館、ラスパ大阪、なにわの海の時空間、フェスティバルゲート。